満点いいもの発見隊今泉さんです。こんにちは、よろしくお願いします。お願いします。お願いします。このコーナーでは全国のいいものの作り手とスタジオを結んで商品とそのストーリーをご紹介しています。今日お取り寄せしたのはこちらです。石川県から砂糖を使わない美味しいきんつば10個入り、はい、税込み3000円です。その名の通り砂糖を使わずに作られていて、はい、さっぱりとした上品な味わいです。第25回全国菓子大博覧会で栄誉大賞を受賞した一品です。ではお召し上がりください。砂糖使ってないんですか。甘みはじゃあどうしてるんだってことですよね。いただきます。どうですか。優しい甘さが優しい。すごく優しい甘さ。めちゃくちゃ優しい。上品な感じだねこれね、いただきます。あ、小豆がすごいいっぱい。うん、あ、本当だ。小豆本来の甘さと、うん、この中のふっくらしてますね、その小豆が。うん、おいしい。小豆のこう風味もいいですね、香りもね、これね、食べると。うん、なんかこう、あ、きんつばってものによっては結構ガツンと甘いものもありますが、はいはい、これは本当に優しい甘さ。さらっとした、本当に品のある甘さですね。おいしいね、これ。この砂糖を使わないおいしいきんつばを作っているのは、石川県金沢市の末広堂です。うん、創業が慶応3年1867年という、まあ、老舗の和菓子店なんですね。うん、金つばをはじめ饅頭や餅など伝統の和菓子を製造販売しています。いで、石川県地震がありましたが、うんうん、はい、あの幸いお店の方は大きな被害がなかったということで今回ご出演いただけることになりました。うん、今日は松本美優さんとリモートでつながっています。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。松本さん、とっても美味しいです。大満足。ありがとうございます。どういう商品か教えてください。はい、砂糖の代わりにですね、還元麦芽糖を使ったきんつばです。うーん、白砂糖等の甘味料で作ったきんつばと比べ、うん、糖の吸収が抑えられる特徴があります。へー、本当に自然な甘さだけれどもしっかり満足感があって、うん、あるある、糖の吸収も抑えられるので、ね、はい、これは嬉しいですね。うん、松本さん、やっぱり使っている材料にもこだわりがあるんですか。はい、小豆は北海道産のダイナゴン小豆を、塩は石川県の珠洲の揚げ浜の塩を使用しています。さらに小豆を一晩じっくりと蜜漬けすることにより小豆本来の風味を逃さずふっくら炊き上げています。職人の手で一つ一つ焼くことによりきんつばの皮の薄さにこだわっています。断面見ると皮本当に薄いのよくわかりますよね。あの金粒って時々なんか皮があってもっさりした感じが、はい、ありますけれど、この皮の薄さもね、あの上品さを際立たせていると思います。はいはい、ただこの砂糖を使わない金粒っていうこの発想、まあ、この商品どうして生まれたんでしょうか。はい、和菓子には本来砂糖きびから作られる白砂糖やグラニュー糖、黒糖などが使われます。しかしこの糖類は体に吸収されると血糖値が上がりやすいため、糖尿病の方や食事制限が必要な方はなかなか食べることが難しいです。そんな方でもこの和菓子なら食べられるし楽しんでいただきたい、うん、そういう思いで生まれました。この還元麦芽糖っていうのは血糖値が緩やかに上がってなかなか吸収されないということで、まあ、糖尿病の方とか、うん、まあ、あと食事制限している方でも食べられるようになんですが、はい、ちょっと砂糖減らしたいなとか、うん、はい、ね、あと普通に美味しいきんつばが食べたいなっていう人でも、はい、全然食べていいんですよ。十分美味しい、美味しいんですよ。めちゃくちゃ美味しかった、はい、つまりみんなですね。そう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 、みんな美味しいきんつばということになりますね。はい、はい、では松本さん、最後に商品作りに対する思いを教えてください。はい、私たちが作るお菓子の先にはいつもお客様がいます。数ある和菓子や和菓子の中から末広堂を選んでくださったことへの感謝、和菓子を食べて幸せな気持ちになってくれたらいいなと願いを込めて作っています。松本さん、今日はお忙しいところありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。今日ご紹介した砂糖を使わない美味しいきんつば10個入りは Amazon 日本ストアで購入できます。 ATV ホームページ満点いいもの発見隊のページから簡単に商品ページにアクセスできます。またこのコーナーでは毎月5名様に Amazon ギフトカード1万円分をプレゼントします。詳しくは ATV ホームページ満点いいもの発見隊をご覧ください。これまでに紹介した商品の情報も掲載しています。
これからもいいものをどんどん紹介していきます。お楽しみに。今泉さん、ありがとうございました。ありがとうございました。